ヤンさん、そうなの。びっくりしたんだけどね、ケーキ用意してくださっとったんじゃねえ言うてよね。そうなんよ嬉しいことに。ゆたかさん、ポップマスターさん、ありがとうございます。大文字のけんさん、サマーラブさん、てるてるさん、ゆういちさん、ありがとう。今日黒い服着てるのに白飛びしないんだけど、なんで白飛びするときとせんときとね、全然違うんよね。なんか今日はしないですね。小江差さん、 MJ さん、ドナルドさん、天塚さん、ありがとう、ありがとうございます。おてむちゃん、けんすけ、あ、ありがとう。歌も MC も良かったよって言ってくれてありがとうございます。大将さん、ハザンさん、ほやけんよ、あれ使ってくれとるな。エイジさん、アサミさん、ありがとう。今日は結構帰るのがギリギリにね、なりましてね、今日お昼の便だったんだけど、だからあんまりね、みんなと会えずに本番迎えたんですけど、めっちゃ楽しかったな。楽しく終えれましたね。てっちゃん、ケンジ、たくあんさん、三等賞さん、マイカグラさん、ハザンさん、たくさん、ひろひげさん、ごえもんさん、お、リキーさん、いってこわい使ってくれとる。津田ひろふみさん、カノンさん、オラフがクッション食べて、あ、確かに今日そんな感じですね。確かに。メンピンソクさん、ケンスケかわいい、ありがとう。ショーブーさん、じいさん、みやびさん、マメシバさん、ありがとう。ライブ、ハクタカさん、チャキベイさん、キュインさん、のんびりしたいねんさん、ピクルスさん、おももさん、ありがとう。ローマ字のユッキーさん、ハート、ありがとうございます。グッチ、ありがとう。東京遠征もお疲れ様って、ありがとうございます。帰ってきたよ。今日はひな補助ですね。そう、ちょっとしばらくひな補助で住もうかなと思ってて、一応ここでも寝泊まりできるので、まあ、3日ぐらいかな、3日4日ぐらいはここで配信すると思います。おひつりさん、こんばんは、ありがとうございます。あそこはジャズが趣味って言った方がかっこよかったかな。いやいや、そんなことないよ。いや、おしゃれだなと思って、おひつりさん、今日ウィズライブね、撮ってくださっとったんやけど、つながった時にジャズ流れとってね、めっちゃおしゃれやった。のむさん、こんばんは、のりたま、ただいま富士山見えんかったというかね、見ようと見ようと思いながらね、コロボ、私もう離陸前に寝ちゃったなんか離陸前からもうね、離陸前からね、意識じゃない、記憶ないですもう起きたらね、なんかもうシートベルトを着用してくださいっていう、なんかもう着く前の15分ぐらい前のアナウンスで起きた。やばい、めっちゃ寝てた。だからいつも飲み物を回ってきてくださるやつ、もうあれもめっちゃ飲みたかったのに寝とった。うん、土田空さん、よかった、お大事に。そう、体調崩されとったね。ローマ字のマサさん、ただいま。セイジさん、ありがとう。バンクーバーさん、シゲさん、アキラさん、ありがとう。ムラピーさん、ありがとうございます。太郎くん、スナフキンさん、ありがとう。あ、本当、たくさん、エクストラビッグになっとるそれよ、もうミニっていう名前がね、みんな気に入らんかったみたいやわ。でもミニいいと思うんやけどね、私的には。あ、ちょっと崩れてきとるな、目の下が黒くなってきとる。ちょっとだけこう白くしようかな。もう疲れ目に見えちゃうからね、ちょっとだけ白くして私ぐらいじゃない、なんか配信中にメイクをこう直すという。私ね、ちゃんとね、配信前にメイク直すんだけどね、やっぱこうやって見よったらね、もうちょっと直したくなってしもって。あ、めっちゃキラキラになっちゃった。きなこおいしさん、ありがとうございます。畑田さんのケーキほんとすごかったんよ。後でね、写真みんなで撮ってるから載せようと思うんだけど、ライブの写真も一緒に載せたくてね、
だからちょっと今ライブの写真、今日のライブの写真もらえないか聞いてるんだよ。だからちょっとまだ載せれてないんだけど、載せさせてもらおうと思って。あ、ゴーさん意味わからんけど行ってこわい使ったって。行ってこわいっつうのはなんか行ってくるねっていう意味なんやけど、あの伊予弁でね。辰野倉さんありがとう。あ、むらちんこんばんは、ありがとうございます。今日はありがとうね、ウィズライブ。みなちゃんさんありがとうございます。あゆみさんのお母様、あ、ありがとうございます。ライブお疲れ様言うてくださっとる。ちよた、ゆっきーさん、プチありがとう。きょうじゅうさんこんばんは、ひらがなの。まゆっちさんありがとう。おうさん、たくたんさんありがとうございます。ロッピーさんこんばんは。プロのペインターさんからさっき連絡、昨年5月に依頼していた。あ、あー言ってたね、バイクのヘルメット。楽しみやね。なんかすっごい待ってったって言ったよね確か。たくたんさん、よしんこありがとう。ケーキの人形は食べれましたよ。もちろん美味しかった、ケーキの人形。なんかね、あの普通こういうそういうあの人形ってさ、結構硬いやつが多いんやけどね、あのどうやって作っとんかわからんねんけど、めっちゃ柔らかいんよ。何のお菓子なんやろな、あれ。クッキーでもないし、飴っぽくもないし、なんやろ。とにかくめっちゃ美味しいよ、あの人形が。あれ、あのこうやってして撮ってるので、それも載せようと思って。でもみんなね、こう撮るのが下手でね、ちょっとね、撮るとなんかこうこのケーキからポコって撮れるようになったんやけど、なんかさくらと私はね比較的綺麗に撮れたんやけどね、なんかハルポンとほのぴはなんか顔だけポコンってなんかね撮れてしもってね、体がなんか風穴開いたみたいになっちゃってね、ちょっと綺麗に撮れとるかわからんけど。ようちゃん STU さんありがとうございます。さあちゃんと各共演梶山さん、お猿さんありがとう。そう、ほんと白飛びしないよね、山ピー。もう携帯のあれかな、気分によるのかな、もしや。兄さんさんこんばんは。マササティワンさんありがとうございます。おかえり、大阪行っとったんよね。帰っとったんや。大ガッチさんありがとう、ライブ良かったですって。うん、香里さんのルームより、ジャンさんありがとうございます。あー本当ですか、ライブ見てくださったんじゃ嬉しい。もっちさんありがとう。もっちさん、今日のウィズライブいつもより画面綺麗やった。あ、本当に、あれそう、携帯なんか今日調子いいのかな、携帯でやってたんだけど今日。竹山メイツさんこんばんは、ありがとう。そうそう、しばらくはね実家に帰らずここにいることにしました、小太郎さん。まあ一応ね。まゆっちさんハートありがとう。よっぴー 3.5 さんありがとう。おじいちゃんおばあちゃんこんばんは、なに。明日は晴れ、あ、晴れよかった。寒い、やだー。明日も結構外出る用事があるんだが。温泉工事さん、お、全然今始まったばかりです、ありがとう。待って、ソルジャーさんか、ソルジャーさん合っとるかな。こんばんは、ありがとうございます。まゆっちさんプチありがとう。あら、まさまささん、はじめまして。ひらがなの来てくださってありがとうございます。まさまささん、ベンさんこんばんは。ダットさんいらっしゃい。りょうすけ、おー、りょうすけさんかな、りょうすけかな、こんばんは、ありがとう。ひなほじは試験勉強追い込み、あ、それもあるね。そうそう、いやでもここマジで集中できるよ、なんかやろうと思った時に何にもないけん集中できる、めっちゃなんかカフェにおる気分よね。カフェもさ、飲み物はあるけど他にすることがないやん、やけん誘惑がないというか、やけんわざわざ私高校生とかはめっちゃカフェに勉強しに行ったりして、家帰ったらもうネトゲばっかりやっちゃうから、もうずっとね、あの夜し、うん、カフェ閉まるの割と早いから、そう、閉まるまでずっと勉強してた。じゅんさんこんばんは、ひらがなのありがとうございます。大工さん、悲しいお知らせで星集め忘れてました。現場の周り走ってきます。なんで、え、お仕事中なの大工さん。本当、やっぱり4人のライブ良きねって言ってくれたようちゃん。まゆっちさん
ハート赤だるまありがとうございます。藤本さん、セミありがとうございます。こちらこそ、ウィズライブ楽しかった、おひつりさん、プチありがとうございます。あ、本当？ツイートしてくれたよ、さっきのジャズ。もう離陸前から気絶してた、ヤマピ。だいたいね、もう私寝たらね、一切起きなくてね、あの飛行機の中で寝たら、あのもう着陸する時のドゴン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 の 時にやっと起きるんよ、いつも。けどなんかその時は15分ぐらい前のポーンってなって、あのシートベルトをお締めくださいっていう時に起きました。今日はなんかさ、あのめっちゃ進化しとることない？飛行機、なんか行きの飛行機でさ、あ、めっちゃ目冴えてたからさ、なんかないかなと思って座席でなんかそわそわしよったら、前にね、画面がねできとってね、テレビの画面が。でそれでね、なんか雑誌も漫画も読めてね、音楽も聴けるしね、なんか今どこかみたいなのも調べれたりとか、めっちゃねすごいことになってたんやけど、久しぶりに乗ったら。エータさんこんばんは。おばばあさんありがとう。エータさんこんばんは、ありがとう。ゆいさんこんばんは、ありがとうございます。ロッピーさんもプチ、あ、ありがとう。今日からね、新しいグッズ販売してるんですよ。嬉しい、買ってくれて。そう、これももう意識失っとったわそうなんよ。炭素くん間に合ってるよ。まゆまゆさんありがとうございます。そうですね、おばばさん、そうとも言います。自主隔離、そうなんや、まあ、ここがあるけんっていうのが大きいですかね。ここなかったらね、もう家帰ってたかもやけど、あるからね、せっかくやし。ドナルドさん、セミありがとう。トキキさんありがとう、こんばんは。モックハンモックさんありがとうございます。コバキンさんありがとうございます。ケンジ花ターバーありがとう。こんな時間にメイクって、あ、メイクはねずっとしとんやけどね、今日なんか崩れてきとったけ直したんよ今。ワイルドチキンさん、野菜炒めさん、どん兵衛はうどん、そば、私はねそばがすごい好きです。うどんも好きなんだけど、あー、でもどうだろう、めっちゃうどんも好きやけど、最近そばばっかり食べよる。どん兵衛、あのかき揚げの入って、かき揚げじゃない、天ぷらのやつか。あ、そうそう、今日ね、みんな聞いて、あの今日のライブでね、ハッシュタグが決まったんよ、竹山の。あのみんな竹山 3.5 って入れてくれよったと思うんやけど、点でさ、あのハッシュタグつかんなるやん。それを解消するために、竹山さんまでは今までの一緒で、点がね、全角のあの大きい丸い点、真ん中につくやつ、あれにしてもらったら全部ハッシュタグつくみたいだから、それにしようやって今日ライブの MC でなったんですよ。あ、ケンスケ、セミありがとうございます。あ、アイちゃんもありがとう。あ、ありがとう、ありがとう。そっかそっか、ちょっと待って、ごめんね、コメントゆっくり読みすぎて消えちゃった。パパパルさんも一瞬とカウント読めた、ありがとう。キャピさんこんばんは、ありがとうございます。アキラサッカラブさんだ、ありがとう。マサミュラさん、ちょっとキラッとさせました、ありがとうございます。仕事やったんや。りょういちさんこんばんは。きなこおしさん、カウントありがとうございます。武田家にはひなほんちゃんにそっくりなひにゃほん、ひにゃ、あ、そうそうなのよ、一年に一回現れるひにゃ、ひにゃほがいます。あ、くーちゃんありがとうね、嬉しい。そうそう、バンクバさん、人形おいしいよ。アントワーヌさんこんばんは、ありがとうございます。今日2月23日の語呂合わせで富士山の日やったに、み、あ、そっか、え、そうなんや。風が2で爺さんって言って富士山って読むんだね。そうなんだ、知らんかった。え、待って、コロボ、そのそれなんて読む、たか、た、た、架け橋を、え、なんて読むそれ、コロボ。新一カウントありがとう。小石さん、セミありがとうね。舞神楽さん、セミありがとうございます。バンクバーさんもセミありがとう。ゆういちさん、セミありがとうございます。リコパパさん、おこげさんこんばんは。あ、小太郎さん、ライブ見てくれたんや、途中から、ありがとう。今日は10年ぶりぐらいに日本酒、めっちゃお酒じゃん、猫さん。
なんだかおかしくなってますって言ってる。日本酒ね、なんか私も前に撮影で収録か撮影でね飲みましてね、私だけだから成人してるの、なんかこうちょっと試してみって言って飲んでみたんやけど、あ、喉がこうカーってなるよね。あれは体にいいんかいね、日本酒って。なんかすごい感覚やった。でも味はねすごい好きかもしれない私、日本酒がね。味、他のお酒もちょいちょい飲んだけど日本酒好きかもしれん、結構味的にね。なんか甘酒っぽいあの味が好きで、マッコリもうめっちゃ好きやった。もーちゃんこんばんは、ありがとう。ひらがなのバロンさんこんばんは、ありがとうございます。ありがとうのりたんばセミ、ありがとうございます。今日はもうグースかピースかいっぱい寝たから、勉強したいと思います。この後待って、おひつりさんセミありがとうございます。ウォーキングの途中で見つけたけど、ありがとう。そんな お祈りしてくれて、何の神様か知らんけどありがとう。きっと麻雀の神様だわ。コーヒーさん、ひでしさん、ありがとう。あーごめんね、めっちゃコメント多い。ユッキーさん、セミありがとう。ケンジもセミありがとうございます。ジュンヤさん、チャンミユさん、ありがとう。大ガチさん、一周ありがとうございます。ネムネムする。イサムさん、こんばんは、ありがとうございます。あ、シュガークラフトっていう名前なんだ。あ、でも硬くなかったよ全然。私が食べたやつめっちゃ柔らかくて、どうやって作るんだろうと思って。え、早いね、フジモンさん。ありがとう、フジモンさん。フル。ありがとうございます。嬉しい。あら、番犬さん？ま、ん？スマの番犬さんかな？え、わか、え、なんて読むんだろう。こんばんは。ありがとうございます。あ、グッチもフルありがとう。ありがとう。サトちゃん、セミ、ありがとうございます。オカムさん、ありがとう、こんばんは。ひとみさん、ありがとう、こんばんは。リビング？松山のプレゼントに応募してたのが当選して。オーデコロンって何ですか、ひとみさん。すごい当選したんや、何か。上下さん、よしんこ、ありがとう、使ってくれて。隊長、こんばんは。ありがとう、こちらこそ。ウィズライブめっちゃ楽しかった。大文字のケンさん、セミありがとうございます。ありがとう、ライブ見てくれて。スカパラダさんに、まっちゃん、ありがとう。ありがとうございます。あ、ピュクルもセミありがとうね、見てくれて嬉しい。今日もムラチン、セミありがとうございます。ありがとう、頑張ります。図書館は静かすぎて寝る、うるさい方が勉強できて。フードコートとか、フードコートはやばくないですか。本当に結構ざわざわしてるね、フードコート。なるほど。ますますさん、おかさん、ありがとうございます。秋田のマー君、ありがとうね、今日も。ペガサスさん、フル、ありがとうございます。ありがとう。あら、明日から一時雨。嘘でしょ、本当？そら、土田さん、いやいや、本当に晴れるのは唯一明日のみだって。え、なんか梅雨始まっちゃうの。隊長、セミありがとうございます。ありがとう、見てくれて。おばばさん、フル。ありがとう、おばばさん、嬉しい。そうそうそう、ヤマピータブレットみたいなのついてるんよ。あとね、読書灯とかもね、そこのタブレットでつけれたりとか、何かあった時にあのキャビンアテンダントさんにこうなんか呼べたりとかするの、すごいよね。ねえ、ストリートくんついてるよね。飛行機寝ちゃって起きて出発かと思ったらもうついてたことある。いや、それは私の日常茶飯事ですよ、ワイルドチキンさん。ローマ字のマサさん、フル。ありがとうございます。大将さんもフル。ありがとう、大将さん。ライブなんとかアンコールからだけど見れました。あ、ありがとう、よかった。あのお話もね、アンコールの時結構こう MC ね長くできたから。ワイルドチキンさん、カウントありがとう。
お母さんおやすみ、ありがとう毎日お母さん。ヨッピーさんフル、ありがとうヨッピーさん。そうそうおばばさん、その滝山 3.5 にしてくれると嬉しい。あ、そうそうヤマピー滝山 3.5 言うて、あ、みんなありがとう言ってくれて、そうそうそう、点がねもうハッシュタグつかんけんね、すごい不便だわっていう方いらっしゃって、そうそうそう。りゅんくん、あ、りゅんくんありがとう、明日のライブも、ん、邪魔しちゃった、今日のライブ楽しかった、ありがとうございます、嬉しい。え、ヤマピー明日、え、私が1200日、ヤマピー、あ、え、あ、ヤマピーはもうと超えとるよな、1200回は。私か、明日1200日なの、私毎日配信、マジか、ドキドキ。楽器の色、ドラムは赤、ベースは黒、ギターは白、ボーカルは何色ですか？ボーカルはね、あ、黒ですね。一応私に、あの、誕生日プレゼント、去年の誕生日プレゼントで、ワイヤレスマイクをいただいたんよ。あの、スタジオの方か、スタジオの社長さんからいただいて、それ使ってる、いつもライブの時は。今日は違うやつ使ってた。シュアのやつ使っとった。あ、ケンスケフルありがとうございます。そう、ちょっとねご飯とか作れるかなっていう、何にもないからさ、でも自炊したいなと思って、この今ここおる間。スマちゃんこんばんは、ありがとう。のんさんこんばんは、ひらがなの。あ、おっきいさん、こちらこそたくさんお話できて楽しかったです。リオさんいらっしゃい、ありがとう。あ、桃の天然水飲んだことあるよ、土田さん。めっちゃ美味しいよね。ちっちゃい頃から飲んでた、それ。え、違うやつかな。ビビデバビデさん、こんばんは。ハムさんさん、よしんこうよって。何？日本酒と何やろ、それ。ハト、え、何やったっけ、それ。なんか見たことあるぞ、その。あら、さんちゃんさん、昨夜の M リーグ視聴させていただきましたって、って。見てくださったってことかな、ありがとうございます、嬉しい。そう、今あのネット M リーグっていう番組に出させていただいとるんですが、あの1週間見逃し配信でね、アベマ TV でやってるので、みんな見てくれたら嬉しいです。バタコさんカウントありがとうございます。日本酒ちびちび飲めるからいいね。そう、割と好きな味でした。なんかいろんな種類のね日本酒飲ましてもらったけど、全部全然味が違うくてすごいなと思った。奥深いんやろね日本酒。あ、そうだね、お米が好きだから。でもね、ビールはあんまり好きじゃなかった、飲んだけど、うん、あんまり、これがビールかってなっちゃったな、飲んだ時。新一フルありがとう新一。まみしばさん、プチ、ありがとうございます。え、今日デュン君のお誕生日か、もちろん歌います、おめでとう。いきます。 Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday dear デュン君、 Happy birthday toおめでとう、りゅんくん。いつもありがとうね、来てくれて。嬉しい。役満上がりはしたことあります。あるよ。でもそんな種類、いっぱい種類上がったことはないね。三等賞さん、フル。ありがとう、三等賞さん。みーくんさん、みーくんこんばんは。ありがとう。グレンさん、ほぼセミとカウントありがとうございます。千葉さん、みつさん、ありがとう今日も。千葉県の成田市かな、やたら甘酒のお店があるらしい。めっちゃ飲みに行きたい。甘酒はすごい前からずっと好きです。多分中学生ぐらい時から好きで、毎年冬になったら飲んでた。
今もありますお家に。キリンさんこんばんは、ありがとうございます。そうそう、それもあります。コロボ、それが大きいかな。マイカグラさんフル、ありがとうマイカグラさん。サンちゃんさんカウントありがとうございます。カンちゃんフル、ありがとうカンちゃん。これからは、あ、そう、よろしくお願いします。滝山 3.5 でツイートしました。もっちさん、なかなかね東京でライブを入れれなくてですね、愛媛でもねまだあの有観客でのライブがね全然できてなくて、12月にねやっとできたんですけど1回。そうなの。チョコレートさんフル、ありがとうございます。あ、そうなんですよ、今日地震ありましたね。大丈夫でしたか皆さん。私もあのちょうどねここに帰ってきてね、あのここに帰ってきて1時間くらい時間があったから、なんやらかんやら用意してたら、今日のあのリハまでに、本番までに時間あったから、ここでなんやらかんやらしてたらね、なんかね揺れ出してね、結構ね私は長かったよ揺れが。このぐらいは揺れました。こうなんか横揺れ、横にこう揺れた感じやったな。バナナオレンジさんカウントありがとう。あ、ドナルドさんフル、お疲れ様よしんこ、よしんこよしんこ。おひつりさんもフルありがとう。どんな教科書にも載ってない心の場所、わかりそうな恋空模様。リアと今日もやばい、コメントが消えちゃう。マンボウさんこんばんは。わあ、ゆうたさんか、昨日麻雀見たよって、ありがとうございます。嬉しい、ゆうたさん。コロボフル、今日もありがとう。コロボ変わり、超変わり者さんカウントありがとう。白玉さんもいらっしゃい。うわー、ありがとう、グッズまでいっぱい。あ、お猿さん本当にお仕事やったんかな今日は。竹山メイツさんセミありがとうございます。あら、さんちゃんさんありがとうございます、頑張ってきます。がっくんさんセミありがとうございます。わ、バースデーの中島みゆきさんの歌、え、バースデーソングがあるんだ。知らんかった、がっくんさん。大文字のケンさんフルありがとうございます。水平線に沈む夕日を背に、無邪気にいつもはしゃいでた。日焼けの跡が面白くてずっと笑っていた。ありがとう。昨日の、あ、ようちゃんありがとう、嬉しい。ようちゃん、ゲンさんフル、ありがとう。ゲンさんカタカナの。スマちゃんカウントありがとう。今日もタックさんもセミとちょっとありがとうございます。竹山ハッシュタグは 3.5 か、あ、2個目の方ですね。3点がこう大きい丸の方です。ゴリエモンさん星投げありがとうございます。みったかさんこんばんは、ひらがなの。即答亭さんフル、ありがとうございます。ライブの提供動画意外と好きかも。え、竹山 3.5 のって、え、あれかな、 CM のやつ、この提供はのやつか。ケーキの人形はマジパンだったのかな。え、どういうこと、マジパンってお菓子の名前かな。隊長声差しさんフルーありがとうございます。あー、ユッキーさんもだ、フルーありがとうございます。隊長よしんこありがとう僕の名前を呼ぶ君の声、胸のポケットにしまって夜が明けるのを待っている。ああ、僕のセレナーデ。ありがとう。
あ、昨夜1年ぶりに都内に住んでいる妹2人が帰省し元気そうで安心で、よかった、お帰りなさいませ。あさみさん、あ、じゃあ今も一緒にいらっしゃるのかな。お、隊長、お仕事行ってらっしゃい。こんな急に入るの大変じゃね。マサ31さん、セミありがとうございます。あ、新幹線で見てくれたの、ありがとう。あ、富士山見れるよね、新幹線、いいな。新幹線では何回か見たんだけどね、富士山。え、見たよね、見たと思う。ムラチンフル、ありがとうございます。アナキンザ電車ヘッドボンのボリューム少しだけドキドキしながらちょっとずつ上げてみたよ。ニヤと、のりたんまもありがとうね。ドキドキが止まらないって言ってくれた。新潟で飲んだ日本酒、うわー美味しそう。もうそのそれだけで美味しそう。エチノ、え、なんて読むそれ、めっちゃ美味しそう。あ、てるてるさん、ジージもフルありがとう。いつもチェキとクロティがソールドアウト、早くないですか。え、もう本当ジージ早いな。クラッシャーのぶさん、こんばんは、ありがとうございます。飛行機の中で寝れる人は長い国際線で楽だよって、あー確かにね。一回あのタイと台湾はね、あの行ったから、タイの時がね結構長く感じましたね。あの6時間半くらいかな、うん、結構長く感じたけど、その時はねひたすらアニメ見てたな私。明日で1200日ってことは、きなこちゃんが来る前からショールームやってるの。あ、やってます。そうそうそう、きなこが来る前から、うん、やってるね。よう、わかるね。あ、そっか、年齢とね掛け合わせたのか。ムラピーさん、フルありがとう。ムラピーさん、ありがとう。4人のライブいいなって言ってくれとる。ケイアンさん、太田さんとのカラーミーはどうでしたって。爆毛さんとはご縁があったようで。そうなんです、前にね、今日お会いした、今日じゃない、この間お会いしたので3回目かで、あの昔なんですけど、あのショールームにも竹山 3.5 の配信で来てくださってコメントしてくださったんですよ。一回太田さんがね、何突っ込んでくれたんやったかな、めっちゃね突っ込んでくれてねなんて言ってください。それが最初の関わりで、その後ね、あのそういう大会みたいなやつでグランプリをいただくんですが、その時の MC をしていただいとったりとかして、楽屋に挨拶行ったら最初にあの覚えとるよって言ってくれて、あの俺が選んだ子やろって言って覚えてくださってました。めっちゃ嬉しかったです。その後すごい長くねお話しさせてもらって、ヤマピーセミありがとうございます。嬉しい。4人のライブ、セレナーデとあの夏でめっちゃ感動号泣いいやろあのセトリ、ありがとうね。あ、デュン君おめでとう、嬉しい。ハンサムさん、こんばんは、はじめましてかな、ありがとうございます。え、甘酒って夏の飲み物だったんですか。え、知らんかった。そうなんだ。ようちゃん、カウントありがとうございます。工場夜景の日、え、そうなんだ今日。へえ、めっちゃ排他的じゃんそれって。あ、土田さん、いってらっしゃい、今日もありがとうございます。あー、覚えててくれてありがとう。いつも半端ナイトだね今日。麻雀のプロってどうやってなれるのって。麻雀のプロはね、そういう団体の試験があるんだけど、連盟だけじゃなくて、私が受けに行くのはあの連盟というところなんやけど、他にも協会っていうところがあったりとか、3つくらいかな、私が知ってるのは3つくらいあるんですけど、そこでなんかこう受けに行ったら筆記とか実技とか面接とかってちゃんとあって、それで選ばれた方がプロになれるっていう感じですね。
地震いつどこでって、地震はね、夕方の2時3時の、2時3時ぐらいですかねに、私が愛媛県なので愛媛県で震度3ぐらいでした。流星さんこんばんは、ありがとう。太郎くん、セミありがとうございます。おー、てっちゃんカウントありがとう。今日配信始まる前に、おー、林修さんの今でしょ声優さん特集やったけど見れとらんわねって、何何今でしょっていうのをいろんな声優さんがやられとるってこと、めっちゃ見たいじゃんそれ。太郎くんセミありがとうございます。あ、松山市震度2だったんだ。2か2か。地震揺れたか程度しか分かりませんでした。あ、本当？私が結構こう静寂してたからかな、その時めっちゃこう綺麗に正座しとって、その時でなんかちょっとね、あのメイクとか直しよった時やったけん。コロボおやすみ、ありがとう。今日も86さん全然、あの全然です、その後も揺れなかったですし、皆さんのこないだの方が大丈夫ですかという感じです。あの6強をやったところがあったからね、振動の。カペさんありがとう。愛媛の地震ってあまりない感じするね。そうそう、本当にないです。あの私が生まれてからずっと愛媛にいるんですけど、震度4以上は体感したことがなくて、4本当に3は何回かあったっていう、そういうそれぐらいのレベルですね。21年生きてますが。高博さんこんばんは、ありがとう。りょうたさんカウントありがとうございます。ちょっとコメント消えちゃった。高博さんありがとう。まーちゃん起きたの、おはよう。ありがとう。ストンコさんもフルありがとうございます。ありがとう。あ、リラックマさん、ブルーンフルありがとうございます。アヒル復活、ケンジフルありがとう。ケンジ嬉しい。ひでゆきさんもフル。ありがとう。乾いてゆく心の中は何か欲しい、指き出す貧困そコントスパイラル。ありがとう。ゆうくんさんこんばんは、ひらがなの。カタカナのケンジさんこんばんは、2週までありがとうございます。嬉しい。今日寒かったね、5度ぐらい寒かったらしいです。トキキさんフルありがとうございます。バケネコーヒー、え、初めて聞きました。コーヒーですか、トキキさん。へえ、コーヒー豆売ってる猫、え、めっちゃ可愛い。どういうこと。ストリートくんもフルありがとうございます。ぬくもりさんが余震行言ってくれたる、ありがとうございます。でよー、まーちゃんカウントありがとうございます。あ、そうそう、バンクーバーさん今回ね、あの私の寄りがなかったみたいやね、あのライブの時に、あれ見れんかったっけ、全然知らんかったんやけど。そうなんよ。あ、お菓子の畑田の社長の畑田康弘さん来てくださってありがとうございます。こんばんは、嬉しい。お猿さんセミありがとう。今日もセミ、てっちゃん一周ありがとう。ライブ配信よかった、ありがとうね。あ、ほんと？チェキ、あ、ほんとですか、そんな早う売り切れたんじゃ、ありがとう。あれ、畑田さん変な変換でしたっけ。あ、全然違和感なく読んでしもうた今。あれ、ほんとですか。メンピンソクさんとみやびさんフル、ありがとうございます。ありがとう。あら、さんちゃんさんフォローありがとうございます。 YouTube まで嬉しい。 Twitter と新博士さんカウントありがとう。ヤクフルありがとうございます。君の笑顔が好きだよ。ありもー、ありがとう。あ、黒のロンティーありがとう。めっちゃ人気や、黒のロンティー。バンクーバーさん、なんかもう売り切れとるらしいんじゃけど。え、大工さんそれ今初めて読めた、ちびちゃんの。え、本当ですか。ニカちゃんお誕生日なんですか。え、歌歌わせていただきたいんだが。
でもそっか、リプとかした方がいいのかな、気づいて、なんかご本人に伝えたいから、何かちゃんに。ほんと今日誕生日なんや、猫の日の次の日か、富士山の日、覚えとこう。元ご隠居さん、セミありがとう。あ、アンコールから聞いてくれたんかな、ありがとうございます。あ、ポップマスターさんもフルありがとうございます。今日もユミコさんありがとうございます。今日も、あら、ユミコさん、そういえば前田社長さんが出た深夜番組の太田さんコメントしてくれたんだって。お、そうなんですか、何の番組じゃろうか。リュウさん、まゆまゆさん、フルありがとうございます。ありがとう、4人揃ってのライブ見てくれて。なおさんすごい、お疲れさん、大勝ちなりって。まあ、じゃん、筆記あるよ、バンクバーさん。筆記がね難しいよ、結構歴史問題とかも出たりするし、漢字がね、うん、漢字問題もあるし計算問題もあるよ。まあ毎年って違うんやけどね。ピオちゃんさん、はじめまして、来てくださってありがとうございます。かわいいお名前が。山下さん、こんばんは、ありがとう。今日も仙台で飲んだ一の蔵心祝い、へー、なんかすごい縁起の良さそうな名前だね。ポップマスターさん、猫さん、フルありがとう。あのニャングランも、あのひにゃほがおらんなってるんですが、ニャンゴロニャンゴロ、ありがとう。エイジさん、フルありがとうございます。元気100倍アンパンマン、やめるんだバイキンマン。ヨシさん、セミありがとう。ヨシさん、あ、ユキさん、本当に呪術回戦1話から見たけど面白かったのでハマりました、言うて。面白いよね呪術回戦、今めっちゃ来てますよね呪術回戦の時代が、すごいね。立野倉さん、フルありがとうございます。あ、本当に、ダンソくん、いつ頃おったんやろ松山空港。そういうことね、おばばさん、林修さんの番組で声優さんがたくさん出られとったやん。え、見た。アントワーヌさん、フルありがとうございます。あ、セトリ良かったです、ありがとうございます。アントワーヌさん、タツケンさん、コウタロウさん、フルありがとう、嬉しいです。ぬくもりさん、カウントありがとうございます。そうそう、地震そんな大きくないんやけどね、ぬくもりさん、あったんですよ、ありがとう。松山は地盤が硬いのかな、いや、どうなんだろう、あんまりこう、いや、どうなんでしょうかね。なんか台風とかもね、石槌さんという山がね守ってくれて、全然他隣の県とかと違うんよ、被害が全然出ないんですよ。本当にすごいなと思います。あの山に、山がこうやって守ってくれて、来る風、まあ、その山の方から来る風にはなるんやけど、 こっちから来た風は、うん、全然ね、コンっていう。ヤマピ、本当に嬉しいな、ありがとうございます。あら、おひつりさんも、ひなほちゃんの倍以上生きてますが震度4が1回だけですよって。私も震度4、1回だけ経験しました。あと、あの緊急地震速報、その時に初めて鳴って、びっくりするぐらい大きいんだね、あれ、あの地震速報というか、ブインブインってなるやつ、びっくりした。あれに一番びっくりして、いや、どうなるのってなって、めっちゃ怖かったな、本当に。あ、本当、村ちん、寒くなるんだ。エルモさん、ほやけんよって使ってくれとる、エルモさん。ハラメタル、フルありがとうございます。今日のライブ、ありがとう。ロックポーズ、こうやな、本当は6って見せないかんけん、こうやった、こうやな、多分。おたまた次のライブで、確かにね。
みんなお礼もってありがとう。ちょっとそろそろね締めていかんとやばいかも。りょ、あ、ひらがなのりょうさん、プチありがとうございます。今日もこんばんは。トールくん、こんばんは。トールくん、さとしさん、カウントありがとうございます。病院の待ち時間に桃鉄見てくれたんや、ありがとう。あら、お大事に。病院って。信重紀藤さん、こんばんは、ありがとうございます、来てくださって。ウェイウェイ。豊島さん、こんばんは、ありがとうございます。ようちゃん、フル、ありがとうございます。ありがとう、ようちゃん。歌えるかな。深夜と東京の六畳半、夢を見てた。ああ、明かりの灯らない蛍光灯、明日には消えてる電の城に、開幕戦打ち上げていなくなんないよね。ここには誰もいない、ここには誰もいないから。ほい、ありがとう。サビだけちょっとわかる。野良狐さん、こんばんは、ありがとう。その日ぐらいさん、セミありがとうございます。あ、本当、見てくれてありがとうね。麻雀プロの合格率はどれくらいなんですかね。3% から 4% というふうに聞いているので、 10% 以下であることはそうだと思います。毎年こう変動があるみたいで、 5% 以内かもしれないですね。ものすごく難しいです、合格率は。でもね、なんかこう平均的にこう3回受けたら、その分こう勉強もさしてるし、と3回こう平均で3回受けたら通るっていう風には、なんか率で出てるらしいですね。やっぱりね、あの1回落ちちゃったら次も受ける方が多いので。じゅんやさん、フルありがとうございます。じゅんやさん、昨日猫の日配信来れなかった、きなこ見たかったですって言ってる。あ、そう、昨日猫の日なんやけどね、あの東京にいたから猫きなこと会えんかったよ。じゅんやさん、セットリって何でしょうかって。セットリストって言って、今日のライブのやった曲順ですね。曲順のことをセットリストって言うんだ。そう、ゆみこさん、もうすぐで試験があるんですけど、プロを目指して頑張っています。音が怖いよね、本当に。のりたま、フルありがとうございます。ありがとう、のりたま。みっこんさん、こんばんは、ひらがなの。え、てちゃん何回見るの、すごいね。セミありがとう。樹海村もう一回見に行く人なんかいるの、怖すぎて無理やろ、ほんと。あー、ケンジありがとう。ちょっとやっと乗せれました、1日遅れの猫の日。そうよ、狭きもんなのよ、みんな。そうなの、そうなの。ありがとう、青、ありがとうございます。頑張っとります今。マミシバーさん、フルありがとうございます。昨日の猫耳ヘアでたくさんのひなほちゃんファンが禁止したようです。ありがとうございます。あれ本当にどうしようってなってね、あのホノピーの配信が始まってから気づいたんよ。猫じゃんと思って、今日猫の日と思って、え、なんかしようしようと思って、なんか今あるゴム2つ使って、このちっちゃい、なんかちっちゃいやつ使って、 ここにこうやってハーフアップ作って、こうやってくるくる巻いてやったら、まあ、猫っぽいかなと思ったけど、まあ、出来上がりちょっと猫っぽくなかったけど、まあ、これわかるかと思ってそれにしたのよ。ありがとうね、本当にみんなね、めっちゃ祈願しに行ってくれてありがとう。まあ、頑張ります。ハラポンドンさん、ありがとう、こんばんは。まつげ入った。麻雀プロの受験に年齢制限はあります。18歳以上かな、多分18歳以上から受けることができると思います。あ、そっか、猫さん初めて見てくれたん、トップ目取ったんで、で見てくださったもんね。
ババちゃんさん行ってこわい、行ってらっしゃい。ヤックンさんこんばんは、ありがとうございます。あ、ごめんね、そのボイチェンもまたねお家にあるんよ今。てっちゃんフル、ありがとう。また帰ったらつなげるわ。はーい、言うて自分でもできんかなこれ。いやいや、じゅんくん、あの全然猫の日って知らんくってさ、あの普通に配信しようかなと思って、あ、ほのぴやってるから見に行こうと思って見たら、もうほのぴがめっちゃ可愛い、なんか猫作り出したけん、あ、今日猫の日かと思って。ありがとうみんな、ありがとうね、ありがとう。行ってこわいは行く人が言います。行ってらっしゃいっていう意味じゃなくて、あ、そんなら行ってくるねっていう意味で行ってこわいっていう。おじさんでも女性、あ、もちろんもちろん。あ、でも上もね、あの確か年齢制限があったみたいやけど、何歳まで行けたかな。あ、結構全然行けると思いますよ。何歳までやったか忘れちゃった。上は、あ、ひとみさんもすごいですよね、ボーリングがめっちゃあのガチでやられとるからすごい。さっ、あ、間違った、ようこさんプチありがとうございます。よし、ちょっとギフト読ませてもらおう。竹山とアナの女王さん、音符ありがとうございます。ケンさんハートありがとう。あら、竹山とアナの女王さん、ウマまでありがとうございます。小判に、え、待って、バラハートめっちゃくれとんじゃけど、お名前変えられとるかな。ダルマレンジャーもありがとうございます。リラックマンさんハートありがとう。アントワンヌさん雪だるまありがとう。おひつりさん一号ありがとう。猫さんファイト尊いありがとうございます。あー、雪だるま、滝山とアナの女王さんありがとう。ハラポンドさんハートたくさんありがとう。江坂仁さんアイスありがとうございます。ケンジ馬10個、ヨウちゃんも馬10個ありがとう。ヨウちゃんありがとうもくれとる。ヤックン花束10個ありがとうね。モッチさん、声さしさん、音符ありがとう。ローマ字のマサさん、クリスタルダルマ。ペガサさん、ダルマレンジャーありがとうね。ケンジバラありがとう。おひつりさん、尊いありがとうございます。大文字のケンさん、小判ありがとう。猫さん、かわいいありがとうございます。ヤマピー、尊いありがとう。ムラチン、バラありがとうございます。リュウさんハートたくさんありがとう。ペアサさんレインボースターありがとうございます。ありがとう。ポンポン、ローマ字のマサさんハートありがとうございます。お、ジュンさんクリスタルダルマ嬉しい。ローマ字のタツノクラさんもハート。ジージにムラチンも小判ありがとうございます。ムラチンバラもありがとう。猫さん猫に小判ありがとう、嬉しい。マサさんもクリスタルダルマありがとう、たくさんめっちゃくれとる。ヤックンもダルマレンジャーしてくれとる。猫さんハート、太郎くんもハートありがとう。りょうじいさん雪だるまありがとう、たくさん。雪だるまといえばこの子か、雪だるま、あー、ありがとう。よし、読み切ったからお供タイムしよっかな。マクバさんめちゃあれやね、悪そうやね電波が。は、竹山とアナの女王さん GG にハートのライフめっちゃくれとる、ありがとうございます。よし、お供は、え、ハラポンドさん頑張ってくださいね。同じ日に国家試験受けられるそうです。すごい、健闘を祈ります。一緒に頑張りましょう。すごいすごいな本当に。よし、今日のお供は、今日のお供ね、ちょっと何もなかったんだけど、ちょっと体に良さそうなお供1個買ってたからこれにしようと思います。じゃじゃん、あい、あい、イム、イムセ、イム、イムセ、あい、あいもせっていう名前のね、このなんかこれのマークの朝日かな、あ、キリン、キリンの
健康な人の免疫機能の維持をサポートしてくれる飲み物らしいです。これ飲みたいと思います。え、キリンの間、ごめん、めっちゃ間違いまくって。イミューズか、イミューズ、イモセイよって。いきます。イミューズ、お、あ、なんか思った匂いと違うんだけど。へえ、なんかミューズみたいな名前じゃね。では音もある方一緒に乾杯。なるほど、美味しいよ、私は好きかも。なんかレモン水って感じだね。なんかレモン、甘いレモン水って感じかも。体にいいんだろうなこれ。めっちゃ低カロリーのプラズマ乳酸菌が入っとって、え、1000億個入っとんやって。やばいじゃん、もう乳酸菌だらけじゃん私。世界初らしいです、しかも。へえ、なんかね PDC に働きかける乳酸菌らしくて、なんかすごいんだって。でもそのプラズマ乳酸菌、あ、そうか、免疫機能の維持をサポートしてくれるかね。それ飲もうって、小森さんぜひ。おいしい、私は好きです。あ、赤い方がダメだったんだね。なんかダメな人もいるようなんだよな。結構すっきりしてる。赤って何味なんだろう、気になるね。うん、それもやし、このねテカリも気になるんだが、私このほっぺのテカリが、テカリが気になる、とても気になる。よし、 OK。 ほんならランキング読みしていこうかな。イムセ美味しいです。イムセかと思っちゃった。ヨーグルト、ヨーグルトっぽい味か。おお、なるほど、飲むヨーグルトって感じか。どうなんやろね、ヨーグリーナって感じかな。じゃあ今日これにしよう。あ、待って、今日はね、今日は何だっけ、麹、なんたら麹の日っていうことだからこれにしよう。はい、え、イミューズで有名やったか、ごめん、間違えちゃった。間違えちゃった。はい、今日は排他的感情論で終わりたいと思います。ランキング読みしていきます。よいしょ、今日はライブでも盛り上がったからね。よし、では13位、オバマさん、ありがとうございます。13位オバマさん、ランキングありがとう、乗ってくれて。そして12位、やっくん、ありがとう、やっくん、いつもたくさんありがとうね、お疲れ様。11位、ジージー、ありがとう、ジージー、嬉しい、たくさんありがとうございます、お疲れいしゃん。10位リラクマさん、ありがとう、リラクマさん、いつも壇上ありがとうね、嬉しい。9位小江さん、ありがとう小江さん、いつもたくさんありがとうございます。8位おひつりさん、ありがとう、おひつりさん8位です、いつもたくさんありがとうございます、お疲れさん、今日はウィズライブありがとう。ラッキーセブン、大文字のケンさん、ありがとう、壇上嬉しい、明日はいい日になるぞい。そして6位ローマ字のマサさん、ありがとう、マサさんいつもありがとうございます、お疲れさん、いつもありがとう。そして5位のりたんまん、ありがとう、のりたんまん、壇上乗ってくれてありがとうございます、お疲れさんも。今日も4位ケンジ、ありがとうケンジ、いつもたくさんありがとうございます、お疲れさん。
そして3位、あぼん、ジャーマン隊長、ありがとう、隊長さんです。いつもありがとうございます。今日は良きウィズライブでした。そして2位、あぼん、君はペガサスさん、ありがとう、2位です。いつもありがとう、本当にずっと男女乗ってくれてありがとうございます。そして今日の第1位、あぼん、ムランチ、ありがとう、ムランチ1位です。たくさんありがとうございます、ほんまに嬉しい。2693名様、たくさん来てくださってありがとうございます。毎日配信やってるので、よかったらルームフォローしてまた遊びに来てくれたら嬉しいです。ミヤと、じゃあもカラオケタイムやって終わりますね。あ、海坊さん、お疲れ様です。じゃあみんなのリクエスト聞いて一曲歌いたいと思います。何でもリクエストしてください。リクエストタイム、用意スタート。あ、ギグスさんがホヤケンを使ってくださってる。よし、咲かせや咲かせ。おお、エゴイストさんの、アラブのライオンさん、いらっしゃい、ありがとうございます。うっせーは魔法の絨毯、糸、なーぜさよならエレジー。これね、こないだ石田、あ、間違えた、ヒューイさん、あと、え、違う、あ、歌われてましたよね、めっちゃ良かったな、あの、作られた方ですね。光るなら、ベビーアラブユー、ミーミーシー、マリーゴールド。ベビーユーは、歌うたいのバラとふわふわラブユー、10回そばかす、越冬ツバメ、恋に落ちて、タッチ、いつか桜、しげおさん、いらっしゃい、しげおさん、ありがとう。22歳の別れ、石崎ひゅういさんや、そうやそうや、カイザラチャイもいい、桜坂、風をと歌うよ、うえ、君がくれたもの、よし、好きになってよかった。春なのに、ローマ字のジュンヤさん、こんばんは、スターライトパレード、ハッピーです。ゆうきさん、なんかクマくださっとる、クリスタルの、ありがとうございます、いらっしゃいませ、ありがとうございます、嬉しい。なんもない、あ、オラフならおるわ、ありがとうございます、オラフも一緒に、ありがとうございます。はい、カモメが飛んだ部屋、この間歌ったよね、桜の花びらたち、竹山の曲ね、いいね、コネクト、恋空チャイム、ホムラ、よし、じゃあ今日は
じゃあ、こう、よいしょ、この子引っ張ってるのか。これで、今日はカラオケと、カラオケ1曲と竹山1曲を歌って終わりたいと思います。どっちも決まりました。ちょっと待ってよ。あ、これや。どんぐらい上げればいいかな。3つぐらいでいいか。では1個目はカラオケの方からいきたいと思います。
今日は森山直太朗さんの桜を歌わせていただきました。かっこ読書のやつですね。あともう一曲は、あと桜というね字とね共にちょっと書けたんですけど、これからが再出発だっていう意味の歌ですね。今日はこう別れの曲ではあるんですけど、よし、ではあと一曲、竹山のね曲を歌ってほしいって言ってくださった方が結構いらっしゃったので、これを歌いたいと思います。うん、ちょっと音量大丈夫かな。よいしょ、きまーす。寝てしまった。本当に。はい、もう一曲は竹山さん天童で恋空チャイム。また明日君に手を振った。帰り道は同じなのに遠ざかる影、もっと素直になれたらいいのにな。どんな教科書にも載っていない心の場所、わかりそうな恋そう何十回何百回見送った後ろ姿、今日もまた鐘が鳴る。恋愛運欲しいつつラッキーアイテム赤い傘、信じてつけた天気予報はゼロパーセント、やっぱそんなにうまくいかないよね。どんな公式でも解けない心の距離、追い越さないように離れないように、もう一歩もう一歩やれるだけやってみよう、鐘が鳴り響く前に。画面の前の皆さんも声出せる方は一緒にの、はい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 。廊下に響く靴の音、突然かき消す夕立ち雨音にシンクする、近づく手には赤い傘、一緒に帰ろうよ。どんな教科書にも載ってない心の場所、分かり始めた恋空模様、何十回何百回夢見た君の隣で今日もまた ございました。竹山さん天童で恋空チャイムでした。ありがとう。今日は2曲歌わせていただきましたが、ありがとうございました。夜遅くまで、やっぱり17を過ぎちゃった。今日は久しぶりの4人のライブだったので、すごく今日はとてもこうライブが安心感もありましたし、やっぱり4人だなって最高だなって思いました。今日のライブでね、早くみんなに会ってライブがしたい
っていうのが一番なので、今は4人で舞台というかライブ会場に立ってみんなの前でライブできるようにこれからも頑張っていきます。よろしくお願いします。では今日もありがとう、みんな3120名様ありがとう。毎日配信やってるのでよかったらまた明日も来てください。鳩田さんも先ほど歌ってたらコメントを見つけまして、今コメントしていただいた、ありがとうございます。素晴らしき、ありがとうございます。今日もありがとうございました。それではまた明日、バイバイ。5、4、3、2、1、おやすみ、バイバイ。あ、投票始めるとこやった、間違えた。